足元にご注意ください。3番線の電車は各駅停車西船橋行きです。ドアが閉まります。無理なご乗車はおやめください。ドアが閉まります。無理なご乗車はおやめください。ドアが閉まります。無理なご乗車はおやめください。足元にご注意ください。1番線の電車は各駅停車西船橋行きです。西船橋行きドアが閉まります。ドアが閉まります。無理なご乗車はおやめください。Please stand clear. 2番線から総武本線経由各駅停車銚子行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。